よし、先に進むぞ。走らないの。悪い、助かった。見たらこれお菓子じゃねえか。本当だ、いろんなもんがお菓子でできてるぞ。もうみんな勝手に突っ走ってどこ行ったのよ。あそこにいるのサンジ君。ちょっとサンジ君、レインスパーク。サンジ君、あれ急にいなくなっちゃった。確かさっきはここに。嘘、火が動いてる。あ、ルフィ、今サンジ君が。ルフィがたくさん。何よこれ。驚いた。ミラミラの実の力、ママの命令だ。合わせないよ。なるほど、開いたり閉じたりするのね。ここは誘惑の森。存分に楽しんでいくんだね。通れるようになったわね。この調子で行くわよ。私は
釣られたりしないから。おかしい。あいつらどこ行ったんだ。もう少し遊んでやろうか。俺と同じ動き。誰だお前。真似すんじゃねさすがにうちに立てつくだけはあるね。やりづれえな。あげねえけど。メティアは私が倒す。まだまだ増やせるよ。これでどうだい。いくら倒してもキリがねえ。この中に本物を混じってるのかしら。だったら探すしかないわね。ギガントトール。へへへへ、バレちまったかい。だが逃がさないよ。無事に森を抜けられると思うんじゃないよ。よし、ここを抜ければ出口だ。スター、それは僕さ。